前回は18世紀後半から盛んになった外国船の来航と天風の改革について見ていきました。今回はアメリカのペリーが来航することから始まった日本の開国と、開国による日本への影響についてお話しします。1840年のアヘン戦争で清がイギリスに敗北したことを知った幕府は、欧米勢力による侵略を危惧し、国船打払令の見直しを行いました。1842年に国船打払令は改められ、外国船に燃料や食料を与えて帰ってもらう方針を取りました。1853年に日本を捕鯨船や中国との貿易船の寄港地とするために、アメリカ人のペリーが浦賀に来航し開国を求める国書を幕府に渡しました。4隻の黒い軍艦を引き連れてきたことからペリーの来航は、黒船来航と呼ばれたりします。貿易港である長崎ではなく幕府に近い浦賀に来航したペリー一行に幕府は驚き、開国の返事を1年後にすることを約束して一旦を引き取り願いました。幕府はあまりに重大な内容であったことから判断に困り、朝廷に報告し大名に意見を求めました。翌年の1854年にペリーは軍艦7隻で再び来航し開国を迫りました。幕府は断りきれず開国を決定し、日米和親条約を締結しました。下田と函館の2港を開港し、アメリカ船に燃料や食料などを補給する取り決めがなされました。下田にアメリカの領事として駐在したハリスは、国際情勢について語り、勢いを増す同米諸国からの侵略を防ぐためにも、アメリカと通商条約を結んで貿易すべきであると説得しました。幕府は通商条約の締結を望んだが、朝廷はこれを認めず、大名からの反対もありました。1858年に大老井伊直輔が反対派を抑えて日米修好通商条約を締結しました。函館、神奈川、長崎、新潟、兵庫の5港を開き自由な貿易を開始しましたが、この条約は日本にとって不利な内容でした。外国人が日本国内で犯罪を犯しても日本の法律では処罰できず、その外国人の住む国の法律で処罰される。つまり日本で外国人を裁く権利がありませんでした。これを治外法権と言います。また輸入品にかける税を関税と言い、関税をかける権利である関税自主権が日本にはありませんでした。後に同様の条約をイギリス、オランダ、ロシア、フランスとも結び、これらをまとめて安政の5カ国条約と言います。開国による日本への影響は決して小さなものではありませんでした。日本からは大量の生糸が輸出されましたが、あまりの輸出量に生産が追いつかず国内で品不足になってしまい、他の生活用品ともども値上がりしました。外国からは安価な綿織物、焼け織物などが輸入され、これらを国内で生産している人たちに大打撃を与えました。また金の流出が貿易や外国への持ち出しで深刻となり、物価が不安定になりました。幕府は貨幣の質を落として対応するもさらなる物価の上昇に拍車をかけました。こうした開国による影響は民衆の生活を苦しめました。一方で強引に通商条約を結んだことから井伊直輔は強い批判を受けました。井は反対派の武士たちを捕らえ処罰していきました。これを安政の大獄と言い、外国勢力を退けようとする攘夷論を唱えた吉田松陰らは死刑にされました。安政の大獄への報復が1860年に行われ、江戸城の桜田門付近で井は暗殺されました。これを桜田門外の変と言い、水戸藩の老子らが決行しました。今回の内容はここまでです。最後にまとめをして終了します。勢力を拡大させる欧米諸国への警戒を強めた日本は、外国船打払令を改めるなど外国に対する姿勢を変化させていきました。やがてアメリカのペリーが開国を求めて来航し、幕府も抵抗するものの断りきれず、1854年に日米和親条約を結び日本は開国しました。その後アメリカの領事として日本に駐在したハリスの説得で貿易の開始も思案されました。朝廷をはじめ貿易の開始に多くの反対がありましたが、大老井直輔の決定により1858年に日米修好通商条約が結ばれ貿易も開始しました。しかしこの条約は日本が不利である不平等条約で、治外法権が適用されたり関税自主権を与えられないなどされました。貿易の開始により日本から大量の生糸などが輸出され、国内で品不足が発生したり、安価な輸入品の流入が国内産業を追い込んだり、金の流出が深刻化するなど多くの弊害が生じました。また通商条約を結んだ井伊直輔はたくさんの批判を受け、開国などをめぐり対立した武士らを処罰しました。これを安政の大獄と言い、その後江戸城の桜田門付近で井伊直輔は暗殺されました。